以前に彼さんは浮気っていうのが過去に2回あります。その時は行きますね。もうちょっと暇でもらっていいですか。はい、どうもジャックポットです。今回依頼を受けて調査させてもらうんですけど、今回の内容が結婚を前提に今考えてる彼氏さんがいるということで間違いないですかね。はい。以前に彼氏さんは浮気っていうのが過去に2回あります。その時は、別れたりとかは、まあ、なくって話し合って和解して、うん、DM ではちょっとやり取りさせてもらったんですけど、最近なんかその怪しいポイントとかあったりとかあったんですかね。高校の友達って言って女の子と連絡を取ってたりとかもあるんですけど、うん、仕事の帰りを使ったりとかあったので、ちょっと不安な部分もありますね。まだ結婚する前にちゃんとした、うん、これから結婚して大丈夫なのかっていうのを、まあ、見極めたいっていうので依頼もらって、今日ちょうど彼さんとデートの約束をしてもらってます。もうすぐ、まあ、待ち合わせの時間なんですけど、まあ、そこでちょっと彼女さんにドタキャンしてもらうっていう感じ でそこからこっちで用意した女性の方がいるんで、はい、その方と彼氏さんをハニートラップチックな感じで仕掛けていくんで、はい、まあ、どうなるかはもう分かんないですけど、はい、そこでまあ彼氏さんのある程度のこう本性じゃないけど、はい、裏の部分っていうのは見えると思うんで、はい、どういう結果になるか分かんないんですけど、まあ、引っかからないことを願って、はい、お願いします。誠実な彼氏であるように。ある程度はちょっと僕たちも調査するんで、もうそろそろやばいなっていうところまではカメラ回させてもらうと思うんで、ちょっと我慢しておいてください。ちょっと危ないなって思った時点で僕ら一緒に突撃するんで、まあ、その時一緒に行くか、もしくはもう彼氏断って終わるか、地下で。じゃあちょっと待ち合わせの場所まで大地くんに行ってもらって、カメラで今からちょっと女性の方を呼んでるんで、はい、その方のところに向かわせてもらいます。わかりました、お願いします。はい、ということで今回呼んでる女性の方をお呼びしたんで、ハニートラップを呼びさせてもらいます。大丈夫そうですか。何もなかったら別に今日はもう大丈夫なんで、ただまあちょっと男性が食い気味とかハニートラップをそのままかけるそうやなって感じだったら手にかかる感じでも大丈夫ですか。はい、大丈夫です。今回カヌさんがほんまに結婚考えてる彼氏さんなんで、裏の一面も見たいっていうことなんで、協力よろしくお願いします。はい、お願いします。待ち合わせまで、まあ、ちょっと時間あるんで待機して待ち合わせの場所を向かっとくわ。お願いします。そこから連絡で、はい、ドタキャンという形で彼氏との、デート、ドタキャンからのハニートラップで、まあ、どうなるかっていうのを検証していきたいと思います。ちょっと待機します。はい、もしハニートラップに引っかかった時に彼氏さんをカラオケボックスに誘導してもらうんで、先にもしカラオケボックス行くとなった場合、そこでもう突撃すると思うんで、先に僕らカラオケボックスで待機っていう形でやります。わかりました、お願いします。今の心境的にはどんな感じですか。もうドキドキですね。すごくなんか不安な部分と、何もなければいいなっていう思いもありますね。過去の浮気の時はどんな感じの内容やったんですか。飲みに行くって言って、女の子と連絡取ってそのまま帰ってこなかったり、うん、っていうのもありますかね。でも最近は仲良くはしてるんですか。私的には仲良くしてるなと思ってるんですけど、はい、ちょいちょい目につく部分あって、その女の子と連絡取ってたりっていうのも、うん、まあ、過去にもあったし、そうそう、前科あるし、はい、心配な部分と不安な部分が、周りにもいないから、確かにそう動画見て依頼させてもらいました。何事もないことをとりあえず願って、彼氏さんの裏の顔をちょっと見ていきましょう。パパ入れてください。はい、行きましょう。あ、多分いましたね、あれですね。でも、行けます？これってどこですかみたいな感じから聞いて、でもしよかったらそのままあっちに行ってほしい。そこやったらもうすぐ近くなる。もしよかったら案内します。行きます、はい、行きます、はい、今一旦多分ね、これ道案内してくれてるんで優しいですけどね。優しさもいらないですよね。こ
ここからカラオケに一回誘導はしてもらうんで、まあどうなるかっていうのはちょっとまだ分かんないですけど、そのままあのカラオケちょっと一緒に行けるかちょっと誘導してもらっていいですか。なんか待ち合わせとかしてました。待ち合わせはしてたんですけど、砕け出された。あ、ダメですか。いいですか。全然時間あるんで大丈夫です。すいません。ご飯なんか炊いてよってやったんですか。これ一応、まあ、予選ぐらいあっただけで結局どさけはされたんで。ちなみに、砕け出されたものを言ってって入ってます。全然何もないんで。どうせ時間消しもないやったら一緒にどっかご飯。あ、全然いいですよ。お酒好きです。お酒好きです。あ、でも行きます。じゃあ行きましょうか。いいですか。行きますか。いいです、大丈夫です。何があるか、カラオケ、カラオケ、どこにあるんで。じゃあ行きましょう。行きます。全然行きます。行きます。行きましょう。一緒にいてたらめっちゃ気持ち悪いですね。行きますね。同じか。入りましたね。もうこれ終わりや。ありえへんので、ちょっと待って、待って、まだ。いやいや、もう無理ですよ。一旦ちょっと待ってください、まだ。今からちょっとあのハニートラップもっと仕掛けていきたいから、ちょっと我慢してもらって、彼女にちょっとカメラだけ仕掛けてもらえるように今から言うんで、でそれまた映像見て、やばなったらもうすぐ一緒に突撃行くんで、そのちょっと我慢しておきます。カメラマンの方が今から来るんで合流してからちょっと見てみましょう。もしもし。男性が部屋から出たタイミングでいいんで、あのカメラだけ仕掛けてください。ガンガンちょっとハニートラップかけていってください。彼女さんいるか聞いてもらっていいですか。え、ちなみに、あの、彼女さんは、俺、今は、あ、もうちょっと様子見ましょう。なんか聞いてほしいことある。浮気したことあるか聞いてもらっていいですか。平気で嘘つけるタイプですよ。3度目の正直言ってますね。そうですね。我慢のランスはいいですか。ちょっと待ってね。もうちょっと時待ってもらっていいですか。もう無理ですよ。とりあえずまだ別に何もしてないんで、もうちょっと時待ってください。やばいなと思ったら僕はもう一緒に突撃するんで、自分のことをあのタイプかどうか聞いてもらっていいですか。めっちゃ可愛いし、なすです。軽く腕組みに行ってもらっていいですか。もうちょっと近寄って。ジュース。そんな関係ない。これただのチャンスで言ってる。ちょっと彼女に出てもらって僕らも一緒に突撃しましょうか。ちょっともう危ないんで、そのままね、トイレかなんかに出てください。一回座ってください。シーンに間入って座って。